皆さん、こんにちは。気候号の人気女優ハジウォンさんの突然死の真相や意外すぎる死因は？今日はハジウォンさんのことについて紹介します。まずは、ハジウォンさんの経歴とプロフィールから紹介します。ハジウォンさんは、韓国の女優、タダキヨ南道のホネイ市の生まれ。本名はチョンヘリム、太陽とガツエンターテインメント所属、趣味はジャズダンス合気道、特技は剣道ゴルフ乗馬、一男三女の次女。タダキヨ南道出身、97年に大人たちはわからないの修学旅行でデビュー、02年にチェオクの剣の凛々しいヒロインを熱演し、話題に。その後もバリでの出来事、ファンジニで高く評価される、例年のスクリーンデビュー作、真実ゲーム、で大金賞などの新人賞に輝き、映画でも活躍している、キング、で北朝鮮からやってくるハンア役を好演し、気候号ではタイトルロールを熱演。2015年のドラマ、君を愛した時間では、いじぬくと友達以上、恋人未満のロマンスを繰り広げた、ハジウォンさんの実弟で俳優のチョンテスさんが2018年1月21日、33歳の若さで亡くなったことが分かった。チョンさんの所属事務所はこの日、チョンテスが息を引き取った、とし、個人は普段からうつ病の治療を受けていたが、病状が良くなり最近まで役者として、復帰することを具体的に議論していた、と明らかにした。また、突然の知らせに、遺族や知人らは、悲しみに暮れながら故人を哀悼している、と伝えた。葬儀について、所属事務所は家族や親戚、知人のみが参列してできる限り静かに営む予定だとし、メディアに対し葬儀場での取材は控えるよう呼びかけた。葬儀場の場所も公開されない。高校3年生の頃に青少年向けのドラマに出演し、韓国芸能界にデビューをしたハンジウォン。その後、大ヒットした作品、シークレットガーデンや、気候号などに出演し、爆発的に知名度を高め、現在は韓国だけではなく日本でも、数多くのファンがいる有名女優へと成長。目を引く美しいルックスということもあり、過去に何度も熱愛彼氏、結婚相手の噂が出ていましたが、ハジウォンの恋愛事情は実際どうなのか。ハジウォンの結婚相手について調べてみましたが、現在のところハジウォンは結婚しておらず、未婚の状態のようです。過去にハンジウォンと熱愛の噂が出た相手を調べてみたところ、とにかく豪華な名前がずらっと出てきました。チャン・グンソクといえば、日本の韓流ファンでは知らない人はほとんどいないであろうビッグネームの俳優さん。ハジウォンとチャン・グンソクの熱愛の噂が出たきっかけは、2006年にハジウォン主演で放送されたドラマ、ファンジニで共演したことでした。熱愛の噂が広まる理由となったのは、チャン・グンソクがドラマ終了後に、ハジウォンのことが好きだった、と発言したことでした。ドラマの中で、チャン・グンソクは、ハジウォンに恋心を抱いたまま、亡くなるという設定だったのですが、この演技があまりにもリアルなため、視聴者から本当に好きですでに交際しているのでは？と噂が出るほどでした。その噂が出ている中、ドラマ終了後に、チャン・グンソクがハジウォンのことを好きだと発言したことで、さらに熱愛の噂が加速します。しかし、結局ドラマ終了後に二人の熱愛報道が正式に出ることはなく、チャン・グンソクのハジウォンに対する思いは、ドラマ終了後とともに消えたようです。ちなみに、このドラマを撮影する前に、チャン・グンソクは別の彼女と破局していたようで、おそらく元恋人に対する熱い気持ちが、ハジウォンに向いてしまったようです。皮肉にも、この作品でハジウォンとチャン・グンソクは、ベストカップル賞を受賞しています。ハジウォンとチチャンウクは、韓国でも大ヒットしたドラマ、気候号で、共演したことがきっかけで出会います。その後、熱愛の噂が出始めたのは、チチャンウクがハジウォンのことを、記憶に残る女性だ、と発言したことでした。ハジウォンは、チチャンウクの学校の先輩のようで、最初は近づきづらい先輩女優だったそうですが、その後一緒に撮影するシーンが多かったため、自然に仲良くなったそう。過去のインタビューで、チチャンウクは、
交際する女性の年齢を気にしないと話しているため、年上のハジウォンも当然恋愛対象に入っているはず。好きなタイプに関しては、話やユーモアの通じる人なら嬉しい、これって曖昧だが、一緒に話して同時に笑って、何か通じれば一応好感が持てる、話がうまく進まなくて微妙にぎこちない雰囲気になると、いくら綺麗でも居心地悪い、このように話しており、外見よりも居心地の良さを重視するようです。とはいえ、ハジウォンとチチャンウクの年の差は9歳。女性が9歳下の男性と付き合うのは、いろいろと不安に思うことが多いですからね。ドラマ終了後に2人の熱愛報道が注目されましたが、結局ハジウォンとチチャンウクが正式に交際する報道が出ることはなかったため、この2人の恋愛は噂で終わっています。チェンボーリンは台湾で活躍する俳優さん。ハジウォンとの熱愛の噂が出たきっかけは、2015年に2人がインスタグラムに同じ写真を投稿したことでした。つまり、同じような写真を投稿して、交際を匂わせるような感じですね。しかし、掘り下げてみるとこの匂わせな投稿は、一部のファンが勝手に解釈しただけで、ハジウォンの事務所側はこの投稿、熱愛の匂わせに対して、事実無根とバッサリ否定。仲の良い友人ではあるかもしれませんが、結局ハジウォンとチェンボーリンの熱愛が報じられることはなかったため、この熱愛は噂で終わっています。ハジウォンとヒョンビンは過去に放送された人気ドラマシークレットガーデンで共演。ドラマの中で2人は数多くのキスシーンを披露しており、ドラマ自体が社会現象を巻き起こしました。その影響もあり、2人のリアルな恋愛を望んだ人も少なくはありませんでしたが、ドラマ放送時ヒョンビンはソンヘギョと公開恋愛中、つまりハジウォンとの熱愛はありえない状況でした。このこともあり、二人の熱愛は噂で終わるなどと思われていました。この時から一気に熱愛の噂が出るようになりましたからね。その後、2014年ハジウォンがインタビューの中で、一番仲の良い俳優さんはヒョンビンだと回答したことで、さらに熱愛が注目されるようになりました。しかし、決定的に二人が交際している事実が出ることはなく、熱愛報道が正式に行われることもなかったため、結局この二人の熱愛に関しては噂で終わっています。仲の良さを考えると、もしかしたら裏で交際していたのかもしれませんが、そればかりは当の本人しかわからないことなので、結論としては熱愛はなかったと考えておきましょう。ハジウォンは自身の結婚に対する考えを話したことがあります。その際、特に考えたことがない、結婚を必ずしなければいけないのか疑問がある、付き合うという考えがないようだ、と語っています。また、結婚したいならすることもできるが、非婚主義者ではないし、結婚したいと思う瞬間があればすると思う、と話しています。そして、結婚したら子供は3人欲しいそうですよ。ハジウォンさんは周りから結婚のことをしょっちゅう聞かれるそうですが、私はまだ成長しきってないのかもしれません。年齢だけは適齢期ですが、結婚が何なのかよくわかりません。結婚はまだ考えていません、と話しています。また、俳優のキム・ジュヒョンさんの恋に落ちたいと思っていないのですか?という質問に対し、一つのことに集中すると没頭するタイプです。ときめくような感情はメロドラマ作品に出演している時にたくさん感じています。と語っています。ドラマの中で恋愛をしているようなので、まだまだハジウォン結婚というニュースはないようですね。ハジウォンさんの今の活動一つ目はドラマへの出演です。40歳を超えているハジウォンさんですが、本業は女優。2022年12月には韓国ドラマカーテンコールで主演を務め、変わらぬ美しさを見せつけました。ハジウォンさんの今の活動二つ目は画家としての活動です。もともと趣味で絵を描いていたらしく、2021年に画家としてデビュー、2023年5月には自身初の個展を開き、大盛況で幕を下ろしました。ハジウォンさんの今の活動三つ目は、イベントへの出演です。2023年8月、日本でのファンミーティングが開催されています。日本の歌を歌ったり、
ツーショットの撮影ができたりするんだとか。ハジウォンさんの今の活動4つ目はバラエティ番組への出演です。直近の出演はこちら、2023年5月、スーパーマンが帰ってきた。2022年11月、一泊二日シーズン4、女優や画家とはまた違ったハジウォンさんを見ることができます。ハジウォンさんの今の活動5つ目は YouTube への出演です。自身のチャンネルを持っているわけではありませんが、所属事務所のチャンネルに出演、買い物や料理などプライベートでのハジウォンさんの姿を見せています。最後までご視聴いただきありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。